悲しみの向こう、片柳宏。6月14日、心に吹く風。本当に良い考えが浮かんだときは、心を爽やかな風が吹き抜けたような気がします。その考えが鍵となって心の扉が開かれ、もやもやしていたものが一気に吹き払われるのです。頭だけで考えるのではなく、心で感じて決められますように。